全国障害年金パートナーズの動画。こんにちは、障害年金コンサルタントの宮里です。夜更かしをする若者はうつ病になるリスクが高くなるという論文が専門誌スリープに掲載されました。この論文はコロンビア大学の研究チームが15,659 名の大学生、高校生を対象に調査を行った結果をもとにして発表されました。この調査の結果、日常的に深夜0時を過ぎて就寝している人は22時までに寝ている人に比べてうつ病になるリスクが 24%、 自殺を考えるようになるリスクが約 20% 高くなることが分かりました。また、睡眠時間が5時間以下の若者はうつ病リスクが 71%、 自殺を考えるようになる割合が 48% も高かったということです。睡眠は脳を休めるための非常に重要な行為です。疲れている時や体調が悪い時にはいくら寝ても寝足りないという経験をあなたがしたこともあるかと思います。それは脳や体が睡眠を求めているからです。にもかかわらず睡眠を取らずにいると脳が疲労をため込む一方となり、うつ病のリスクが高くなるのです。若者の場合はゲームや夜遊びなどで夜更かしをしてしまい、睡眠不足になるケースが多いと思います。大人になってからは若者と同じ理由で睡眠不足になることもありますが、仕事や私生活の悩みなどが理由で眠れなくなるということもあります。どちらにせよ、一度うつ病が発症してしまうと治療に長期間かかるだけでなく、これまでの人間関係だって崩れてしまう可能性もあるのです。後から後悔してしまわないように睡眠は大切にしてください。うつ病で経済的不安を感じている人は、魔法の靴とうつ病になったティラノサウルスという動画をご覧ください。あなたの不安解消につながるはずです。また、あなたのうつ病で障害年金を受け取れるか、私たちが無料で判定しますので、画面右上のリンク先からお申し込みください。